誰が呼んだかいや呼ばれずとも俺は来る眠れし無敵名を得か江継ぐ三十 <laughs> とにかく目立つ絶対目立って主人公無敵の俺より目立ってはいけない春日約束だ 無敵に立ち向かうは勇気かいな無謀だはははお前らに俺の無敵を称える権利をやろうどうもくせよ無敵の真髄、皆にお見せしようお前に問う無敵は罪か、はいそれはともかく俺は無敵 今までの俺は無口すぎた普段からもっと喋らせろ愛禅妙王お前は一体何を言っているんだ山ほどもある熊を倒した俺こそ究極無敵知り合いの子に教えを壊れる俺こそ至高の無敵謙信様の窮地を救い、褒められた俺こそ超無敵上杉が勝利に愛される理由 それは俺が無敵だからこれはしたり無敵の名を得金継つぐに全てお任せあれお前無敵の名を言ってみろそう名を得金継つぐだ隊長には気をつけろよこの無敵との約束だぞ無敵素敵不敵無敵よし今日も完璧だ エンマ大王とも友達それがこの俺名をエ・カレツグ達筆ぶりには自信がある嘘だと思うなら無敵明日の天気それはもちろん晴れ時々無敵お前に隠していたことがある。実は俺は、無敵。俺とお前の腐敗伝説は、まだ始まったばかりだ 雪が降っていないと、俺は風邪をひいてしまう。我が名をへの無敵力は、日のまた一この俺をそばに置こうという、お前のその目はまさに無敵武田の道場など古い時代は名をへ無敵道場 俺の名前は無敵レツグ誰が呼んだか俺は直江外周一色とは、まさに俺のためにある言葉おとぎ話をしてやる。昔々あるところに無敵俺の右手は神聖なもの輝ける男直カレツグ雪組に勝るとも劣らぬこの は、またの機会にな。お前も無敵になりたいかならばこの俺が手本だ将軍の目すら釘付けにする罪深き男その名は無敵次の戦でも俺を頼れいいな絶対だぞ大判小判に興味はない高潔な男、名を得枯れ継ぐ地方領主何のことだ それを言うなら中央領主遅れてきた乱世の主役魔王へ枯れ継ぐ無敵伝お前の指揮能力まだまだ無敵の俺にはほど遠い作戦名俺に任せろ援護がなくとも俺は無敵仲間がいる敵がいるそんなでっかい無敵が欲しい 三歩歩けば回復する光輝かんばかりの無敵無敵とは容を忍ぶ仮の姿。俺の真の正体は、無敵。無敵と叫んで切りかかれそうすれば敵もおじけづく折れやすいが声えが利くそれが名刀、無敵剣今日の俺は無敵度が低い。悪いが後は任せた 近所の小僧に勝るとも劣らぬその腕前、やるな。密かについてる洗礼名外の国では無敵なおえ日の元のみならず、外国でも、俺は無敵と呼ばれたい上田の将はいいところだ無敵の言葉に嘘はない一番体の座は俺のものだなぜなら俺が無敵だから俺が脇役 <laughs> <laughs> その冗談は実に無敵剣心様が軍神ならば、この俺こそが勝利の大神無敵すぎて後継者が見当たらないなんたる悲劇越後の米を食べないと、俺は無敵を維持できない。たとえ忘れ去られようとも、事実として俺は主人公 敵軍も去るものだが、それはさておき俺は無敵いつか無敵を5人揃えて、無敵戦隊を結成する俺の日課は1日5回の腕立て伏せだ参ったか上昇上杉を背負って立つ無敵魔王へ兼ね継ぐここにあり無敵の俺がいる限り、上杉軍は当然無敵くっ、<laughs> なぜだなぜ俺は、こんなにも無敵俺には敗北という字がうまく書けない。つまり無敵お前にわかるか無敵であり続ける、この俺の苦しみが俺が無敵になった経緯を教えてやる。越後は上田の将に生まれ、そして俺は無敵お前らが本当の無敵を知るのはこれからだ 敵がないと書いて無敵そう俺は無敵なおえ、お前は無敵などではありません。むしろ。あああああ,あ俺は絶対無敵の囚人かいざ行かん誰が俺を笑おうとも、俺は俺を信じ続けるなおえ枯れ継ぐ無敵伝その即席に終わりなし この書状の中身が気になるのか無敵語で書いてあるから読めるのは俺だけだ諦めろ無敵という言葉の真の意味を教えてやる誰一人として敵ではないこと。つまり、平和な世だ。<laughs> 叫びすぎて息が切れていても、<laughs> 俺は無敵良い夢を見た。 俺が無敵になっている夢だった。今日一日くらいは無敵と叫ばず過ごしてみるか。さてここで問題だ。俺は今日、何回無敵と口にしたやったー俺は目立ったーん今、誰かいなかったか